ビューン。マンゴーマンゴードライフルーツ、マンゴーマンゴートップクオリティー、フィリピンズドライマンゴー。なんとですね、今回食べかけでございます。というかむしろ入ってないもう昨日ですね、僕はドンキホーテで、これは498円でした。僕にとっては結構いい値段するなと思いましたね、うん。でも結構いっぱい入ってました。今もう全然すっからかんなんですよ。なぜすっからかんかというと、美味しくて昨夜食べてしまったからです。そして今日の朝ごはん今日の朝これ食べてたんですよ、僕。サラダと一応ね、こうやってビデオブログのために撮っとかなきゃと思って、まあ、こんな感じですね。まあこう干したマンゴーみたいな感じで、ちょっと砂糖がかかってて甘い香りがします。で食べてみるとそんなしつこい味がしないんですよ。むしろちょっと若干薄味っていうか、うん、まあグミみたいですね。うん、砂糖のついた、うん、噛み応えがあって、うん、うまいな。これハマります。うん、本当いいおやつだね。もっと安いところももしかしたらあるのかな。うん、498円で。毎日買ってたらあれですけど、たまにはいいんじゃないかな。うん、ということでぜひ買ってみてください。セブ、株式会社オーバーシーズから、フィリピン産の、ドライフルーツマンゴーズ。